介いたします。次レシートとご利用控えでございます。はい。もう一回の運転券ご利用ですか？はい。運転券でございます。ありがとうございます。45分までですね。車両はお持ちですか？はい。じゃあ45分までですね。
こちら1.500円です。カードをどうぞ。ありがとうございます。
す。